中の女性自身に久しさの税務教育について書いてましたね。はい。天皇皇后両陛下が2月27日に港区の森美術館を訪れて、環境問題がテーマの現代アート鑑賞祭とかですね。ああ、そうですね。開館20周年の記念展ということで、毎年に廃棄されて建築材料にもなる北海道のホタテの貝殻とかが敷き詰められた床を観客がね、歩く体験ができる作品もあったみたいですね。なんか貝殻か擦れてね、音がするのとちょっと歩きにくいみたいですね、ここは。そうですね。まあ、この天皇陛下もね、この参加型で楽しいんですねということで述べられたということでね。うん。まあ、この環境問題に関しては長年関心を持ってね、まあ、真摯にご覧になったということで、まあ、その理由についてはね、まあ、この次世代への、まあ、強い思いがあるということでね。なるほど。まあ、それはこのね、未来の更新に関しても同じで、誕生日にはね、まあ、悠仁さまについても言及されたわけですね。ああ、そうですね。まあ、これね、質問があったからね、答えたわけですけども、うん。このね、皇位継承人のとね、言及があったのに、悠仁さまのことを多いとね、表現してましたけども、はい。少しずつこのね、皇室の一員としての務めを果たしてくれることを頼もしくね、思ってますと言って、うん。会った時にはね、トンボの話とか、野菜の栽培とか、クラブ活動として行っているバドミントンの、ね、話とかも、生き生きと話を、ね、してくれますんで、はいはい、まあ、充実した、ね、日々を送ってるんじゃないかと思いますと述べたわけですね。まあ、知らないけど、おそらくね、みたいな感じですね。そうですね。まあ、これまでになくね、かなりこの長く研究されたってことですけども、うん、まあ、そうやってもね、久しさまと述べられたのは1回だけでね、この愛子様に関しては14回ね、述べていて、まあ、この久しさまね、14倍ですけども、はい、これね、雅子様ともね、相談されて、まあ、この準備ねされたんでしょうけども、うん、久しさまが生き生きと話される場面を見たっていうね、宮内庁職員は多くなくて、またね、うん、多くの国民も笑顔が少ないっていうね印象を抱いてるだろうとかですね。確かにね。まあ、このでもね、天皇陛下と雅子さまはそうしたイメージを打ち消そうっていうことで、そういった人をね、この会見とかでご発言にね込められているように感じたってことですね。うん。まあ、これもね、陛下のまあ優しさでしょうけども、完全そうですね。でもね、一番この肝心なのは、このトンボのことに関してはね、論文も発表してるのに触れてなかったですからね。はいはい。身近な人は知っている本来の明るいね、日差し様のお姿を多くの国民に伝えねばってね、思いがあったんだろうってことですけども、うん、これはね、まあ、陛下の言葉ではないですからね。まあ本来はね、高校生で論文を発表する人って珍しいから、まあ、素晴らしいですねみたいな感じで言及してもいいのに、まあこれは触れない方がいいなと思ったんでしょうね。そうですね。うん。まあ、天皇陛下がね、直接この日差し様に語りかけたのは、実り良い高校生活を送ってほしいということでね、生き生きと話されてるっていうのもね、まあ、これまでと比べるとそう感じたかもしれませんけどね。なるほど。まあ、少なくともね、久しさまの明るい一面を伝える機会を狭めてこられたのは拍手を受けてね、うん、これまでの対応に問題がなかったとは言えないところですね。隠しすぎですからね。まあそうですね。まあ、天皇陛下がね、述べられたお家の期待感は、皇室が現在ね直面している課題と密接に関わっていると渡部教授が指摘をしていてね、ほう、まあ、現在の皇室全般では皇位継承者が段階なしにね、まあ、限られていて、だから、まあ、皇室全般がね、まあ、変わらないと、次世代の団結なしは、悠仁さまだけとですね。そうですね。天皇陛下と雅子さまは未来の皇室にとって、悠仁さまのね、健全なご成長を重要な問題として捉えているようにお見受けするということで、うん、まあ、両陛下とね、接する時間が短いことは、悠仁さまのね、帝王教育にとっても好ましいことではないということですね。まあ、身近でいろいろ感じてないのはね。まあ、このね、皇位継承者じゃなくてもね、盗作作文とか不正論文とか問題を、ね、抱えてるんで、うん、帝王教育以前の問題として人としてね、どうなんかっていう問題を抱えてますからね。一人の人間として。そうね、まあ、これまでね、皇位継承者には帝王教育とか特別な教育をしてきたけども、悠仁さまに関してはね、まあ、そもそもこの皇位継承する予定がなかったんで、帝王教育を受けてこなかったわけですね。はいはい。学習院でも学力が低いと言われた秋山5歳からね、まあ、帝王教育をね受けてきたと言われてるわけですね。帝王な教育ね。そうですね。まあ、このね、明治時代にはこの帝王学といって、天皇とかね、側近とか学者らと語らって、うん、皇位継承者は、まあ、全人格的にね、まあ、指導されながら天皇としての学びを身につけてきたわけですね。はい。まあ、それでまあ戦後に関しては象徴学と呼ばれるようになりましたけども、悠仁さまに関しては全くね、そういった教育を受けてないですからね。確かに。帝王教育は簡単にはね、言語ができないけども、さまざまなね、判断とか対応を伝承していくもんで、悠仁さまに関しては天皇陛下にね、挨拶は来てなかったですからね。喋るチャンスやのにね。まあ、悠仁さまはこのね、御所を訪ねる機会は誕生日とか新年の挨拶とか限られてますけども、うん、その挨拶すら拒否して天皇皇后両陛下の誕生日に挨拶に行かなかったわけですね。まあ、心理学でね、単純接触効果っていうのがあって、会う回数がね増えるほど警戒心も薄れて親しみとか親近感を覚えることで、まあいい感情がお互いに芽生えるみたいなのがありますけど、あんまり会ってないのもあってね、お互いになんかあんまり思い入れないでしょうね。まあそうですね、うん、まあ、多いって形でね表現してましたけどもね、現在のようなこのお声かけがなされない状況が続いたらね、うん、まあ、この悠仁さまが将来即位された際に、さまざまな場面で対応にね苦労される状況が生まれる懸念があるということですけども、はい、そもそもね、盗作作文と不正論文の悠仁さまが
国民ね嫌いわけないし、うん、まあ、海外からもね馬鹿にされてますからね。犯罪者的な感じですもんね。そうですね。秋田様に関してはね、天皇となる教育を受けてこなかったとね報道もあったし、うん、2022年の誕生日でのね記者会見では秋田様の皇位継承者としての教育方針についてもね明言を避けられる場面があったということで、ほう、確かにこれね秋田様の高校生活とか皇位継承者としての教育方針について記者から聞かれてね、うん、まあ、それに対して秋田様に関してはね、まあ、高校生活について、まあ、授業とか部活とか忙しくも充実した日々をね、まあ、送っているように見受けられるということで、おう、結構まあ他人事な感じで話をしていて ね、まあ、自分でね子供なんだからこの家とかで何をね話してたとかそういったことについてね触れたらいいんですけども、うん、少なくともね天皇陛下には生き生きとトンボの研究とか部活とか頑張ってるよってね話をしたってことで言ってましたけども、まあね、でも秋田様に関してはね直接まあ秋田様と会話がねできるはずやのに忙しくも、まあ、従事した日々をね送ってるように見受けられるということで、まあ、他人のね家の子供みたいな感じで発言してますからね。なんか具体的なエピソードがあってもねいいのに。そうですね、この皇位継承者としての教育方針とね言われているのに、まあ、日本は本当にね各地にさまざまな文化があってそういったものを若いうちに実際にねその場所を訪ねて、まあ、そこでね、まあ、そういうものに直に触れるっていうことは将来的にも非常にね大事なことではないかと思っておりますということで、うん、まあ、それがね、まあ、教育方針ということで思ったんでしょうけども、実体験ね。そうですね、またこのねそれとともにこの書籍などを通じてさまざまなことを中でもね日本の歴史などについては知っておいてほしいと思ってね、うん、まあ、そういう話をすることもあるということで語ってますけども、はい、まあ、そういった話題がね久しさまから出たことがないですからね。まあ愛子さまはね卒業論文の中世の和歌もそうですけど歴史関係のことはよく出てきますけどねエピソードは。そうですね、もともと日本文学ですからね。ね、まあ、それね話すと説明とね、まあ、このご進行では話すが一番ねライトな感じですけども、はい、歴史についても教育してるようには見えないし、うん、まあ、この愛子さまが天皇陛下になるにしても久しさまは皇室に残る可能性があるんでね、はい、まあ、両陛下も頭を痛めてるかもしれませんね。あ、そうですね、まあ、こうした経験にね雅子さまは陛下に頂上会議の復活を、まあ、進言されているということで、うん、まあ、これ以前にねこの上皇さまと天皇陛下と秋篠さまでね、まあ、この話をしたように天皇陛下と秋篠さまとね久しさまで月1ぐらい会ってね、まあ、話をね、まあ、したらどうかとかですね、はい、まあ、天皇陛下もね久しさまの手を教育に加わられることは皇室の未来にとってね有意義であることは間違いないでしょうってことですけども、うん、まあ、このね皇位継承者以前の問題に一人の人間としてね国民から支持されてませんからね。確かにね、まあ、それにこのねもうこの17歳でもうじきね18歳の成人で今更に手を教育しても間に合わないし、うん、まあ、どうせ秋篠とかはね月一の頂上会議とかをしたら久しさまの受験勉強を邪魔とかね言い出しそうですからね。忙しいのにみたいなですね、まあ、実際このね永野芽郁さんのドラマとか番宣のバラエティとかを見る暇がねあるようですけども、ほう、まあ、このね頂上会議をするにしても久しさま抜きで卒業してからの方がいいかもしれませんね。はいはい、まあ、秋篠様がねこの助言をね聞く人だったら今のように待ちないですからね。まあね、まあ、それにこの天皇陛下がね月に一度会ったぐらいでは久篠様もね変わらないでしょうからね。まあ、久篠様は面倒くさいなぐらいにしか思ってないかもしれないですね。そうですね、まあ、この頂上会議をねするんだったら愛子様を交代してっていう前提条件でやるんだったらね意味があると思いますけども、うん、すでにこのね学習に選ばなかった時点で手遅れですからね。ね、まあ、しかもね他の学校に行くにしてもそれなりのね理由があったら分かりますけども、うん、無理やりね定型校進学制度を作ってどう考えてもね学力がない感じですからね、まあ、頭いい感じはしないですね。そうですね、ようやくね久しさまがこの好きなのが永野芽郁さんで番宣とかねいろんな番組を見てるという情報も出てきましたけども、まあ、これもね大失敗でしたね。年上のお姉さんに夢中なんですよ ね、 ですね、もしかしたらこの愛子さまがね最近この月曜から夜更かしっていうね番組見てるということであって、うん、それでね炎上するかと思ったらむしろね褒められるコメントがあったんでね、うん、まあ、このそれだったらね久しさまもどんなテレビを見てるか聞いてみてねそれも記事させようということであったのかもしれませんね。まあ愛子さまのはギャップというかね意外な番組でしたしね。まあそうですね、うん、まあ、ただこれね永野芽郁さんが最近ね主役のドラマとかはだんだんね五感を失って聴覚障害とかになったりとかしてね、まあ、この母親から幼少期に虐待をね受けていたりとかして病んでる役っていうのがねそういうことを知らずに月9だし今の高校生らしいと思って出したのかもしれませんね。君が心をくれたからですね。そうですね、ただこのねドラマの役に関しても意味深だしねそもそもこの受験生で一番ね勉強しなければいけない時に番宣もね見てる暇があるということで、まあ、炎上してね結構様に関しては完全に、ね、作戦失敗ですね、まあ、本気で東大行こうとしてる他の高校生はテレビとか見てないかもしれないですね。まあそうですね、まあ、好きな人がおってもね受験勉強に関しては終わってからね見ようって感じでね、うん、でまあそのテレビをねやめるでしょうからね。そりゃそうですよ ね、 ね、まあ、このね愛子様の場合に関してはバラエティにね興味があるわけじゃなくて公務で会うときにね、まあ、気を使った人間じゃなくて国民の生の素直な声がね聞ける人気コーナーの街の人にね聞いてみたっていうのが一番ねハマってるところですからね。おお、ほいほい、
まあ、意外だったけどもね、なんかそういったところからユーモアが生まれたりとか、うん、国民のね生の声とかの情報収集とかも、まあ、その、ね、仕方もね面白いし、確かに、まあ、この帝王教育に関してはね幼少期からの積み重ねですからね。まあだから天皇陛下とかね、まあ、愛子様の会見でもねちょっと笑えるところ入れたりしますもんね。そうね、うん、久しさまに関してはねもう手遅れとしか言えないし、でも現状のね久しさまに関しては全てね親がレールを敷いて久しさまの希望ではねないように思うんで、うん、この親の束縛からはね解放してあげたいですけどね。呪縛みたいなもんですもんね。そうですね、これね功績で脱出するのか自分のねやりたいことを見つけるのか自分の考えをね持てるようにしてほしいですね。うん、盗作作文とかね不正論文とか裏口入学とか、まあ、最悪なね選択肢ばかりをしていて、まあ、皇室のイメージもね悪化しますからね。ねえ、まあ、宮内庁文化祭でねトンボの模型出したりトンボ論文出したりしててもなんかどれも怪しくて、ほんまにトンボが本当に好きなのかさえもよく分かんないですもんね、さっさまは。そうですね、うん、まあ、なかなかね、うん、いるとも問題ありますけども、まあ、ちなみにこのね彰子様がブータンへ出発と報じられてましたね。はい、3月5日から12日まで8日間でね、まあ、パロとかねプナカとか首都の天秤にもね、まあ、滞在して、うん、寺院とか仏教美術館の修復センターも視察ってことで、はい、まあ、これはねワンチュク国王のいとこにあたる決算王女から招待ね受けたってことで、お、まあ、この王族の招待による非公式での訪問ってことですね。うん、まあ、決算王女は仏教美術とか伝統文化の保存とか修復の活動を行っていて、日本美術を、ね、研究する彰子様と昨年4月に京都で会ってね、はいはい、まあ、両国の伝統文化について意見交換を行う機会があったんですね。なるほど、まあ、ケさん王子はスタンフォード大学を卒業していて、ブータン元首相の息子と、ね、結婚ということで、うん、まあ、ブータン国王のいとこになるみたいですけども、まあ、だから、ね、公式には、ね、まあ、招待ではないことですね。あ、非公式なんです ね、 そうですね、まあ、このケさん王子は、ね、まあ、この昨年4月に武蔵大学のシンポジウムに来ていてね、まあ、そこでもあったということで、うん、まあ、そしてこの、ね、ブータンに滞在中には、ね、9日にブータン国王にも表敬訪問をするようですね。あ、国王にも。そうですね、まあ、このね、ケさん王子がこの事務局長を務めている文化祭の保存とか修復施設とかを視察ということでね、うん、まあ、そこでまた会うんでしょうけども、はい、まあ、こういった、ね、感じでこのまさに、ね、目的があって行くっていうのが分かりますからね。あ、確かにね、彰子様に関してはね、いろいろとまあ悪い噂もありますけども、うん、ただね、アクション王妃が、ね、行かなくてよかったですね。はいはい、まあ、しかもね、ブータンに行くにはね、この一度まあそのタイとかを経由するようなんで、アクション様だったらね、間違いなくこのタイとかにも養生ね作ってたでしょうからね。ああ、無理やりね。ある意味ね、吉田公職タイプが初めてね仕事したかもしれませんね。ほう、まあ、本当アクション様がね行きたかったんかもしれませんけども、もちろんこれ、ね、タイを経由して行くってことね、ただそれがね、もうそのタイが一番の目的になってるでしょうからね。ああ、メインのね。そうですね、まあ、それがね彰子様に取られてしまったんかもしれませんね。まあ、秋篠宮さんは今朝王女と交流はないんでしょうから、まあ、招待はされないでしょうけどね。いや、ソナム王女とまあ交流ありますからね。あ、ソナム王女と交流あるか。そうですね、はいはい、まあ、秋篠宮がね言ってたらこの強引にねお金払ってでも公務扱いで行ってたでしょうからね。うん、もしかしたらこの秋篠宮さんはねブータンに何でもね招待してくれということでアピールを、ね、したかもしれませんね。はいはい、アクション家はね一昨年の10月ぐらいに気持ち悪いぐらいねマルチのようにソナム王女を招待してましたからね。おん、伊勢様が、まあ、伊勢神宮へ行かれた直後の、ね、10月3日ということで、はい、あくまでこのね公務として見てみると10月3日にねアクション王妃と佳子様と伊勢様がソナム王女と王子2人もね出迎えてるわけですね。ありましたね。しかもこの2日後のねブループラネット賞の表彰式でもアクション王妃とねソナム王女は、まあ、懇談ということで、うん、まあ、しかもね公務には書いてませんけども10月4日にもこの紀子様がソナム王女と王子2人を皇居の東御苑に、ね、案内して2時間回り、まあ、庭園とかの、ね、散策ということで報道しましたからね。あ、背の高い王女でね、ソナム王女も170センチぐらいあるんじゃないですか。そうですね、うん、まあ、だからこの必死で、ね、このアピールをしてブータンに、まあ、招待してくれって感じで言ってたかもしれませんね。はいはい、まあ、あまりこれしつこいからね、なんかこの断る口実ないかってことで、まあ、感じたのかね、うん、で、まあ、その昨年4月にはこの決算王女が京都に行ってね彰子様と面会して彰子様ね招待ということで、うん、まあ、さすがにこのね彰子様を招待したらしばらくはね彰子様も招待しにくいですからね。まあね、彰子様はね招待したばっかりだし、彰子様からね招待してくれと言われてもちょっとね断ることができるということね。うん、まあ、ちなみにこの一昨年のね10月3日に関しては彰子様でね英語で通訳なしとも報じられてましたからね。あ、出た、通訳なし。そうですね、まあ、これがねこの報道の仕方がややこしいですけども、彰子様との彰子様は2019年8月には私的な旅行でねブータンを訪問した際にソナム王女と会っててね、はい、まあ、10月3日に関しては1時間ほど通訳を交えず英語でこんなんとねありましたけども、うん、まあ、これがね一見するとこの彰子様との彰子様が英語で通訳なしに見えますけども、お、まあ、10月3日はね1時間ほどこの通訳を交えず英語でこんなんだから別にこのね誰とまあ会話とかも書いてませんからね。はいはい、だからまあここに関してはね彰子様がいなかった可能性もあるしね。なるほど、まあ、これもね、まあ、どうなんかなってことで、うん、まあ、このソナム王女に関しては確かね帰国をしてからフェイスブックを更新してましたけども、はい、アクション家とね会ったことに関しては
書いてませんでしたからね。映ってもなかったと、画像には。まあ3日連続ね会ってましたけども、はい、そのことはね書いてないということで、まあ、このソナー文書に関してはね、スタンフォード大学だし、日本にもね何回か来てるし、日本語もねある程度このできるでしょうね。おお、まあだからね、英語で通訳なしに関しても基本はね日本語で、レベルが低い英語とかも付き合ってねやってたんかもしれませんね。確かに向こうが結構喋れたら通訳はいらないですよね。そうですね。まあちなみにこのねソナー文書に関しては2017年にも京都に来ていてね、まあ、その時にこの角川市長とも会っていてね、はい、まあ、このソナー文書の歓迎の夕べの京都とね出した歓迎会を開催していて、もしかしたらね秋子さんはそこでソナー文書とも面識あるかもしれませんね。おお、はいはい。まあ、ちなみにこのね、ケサン王者もソナモ王者もスタンフォード大学ということで、うん、まあでもね、まあ、この公式と非公式がよくわからないですけども、確かに。この佳子様に関しては公式の招待で、まあ、このアキコ様に関してはね、非公式ということですね。ねえ。まあ、アキコ様の方はね、この王室から招待があるわけですけども、まあ、このね、国王じゃなくていとこだからね、まあ、そういうことでしょうけども、うん、それとまあおそらくね、スケジュールには旅行とね、明記されると思うんで、いろいろこの旅費とかに関しては、私的なお金から出せないかもしれませんね。あ、自腹でね。そうですね。まあ、こういったね、活動だったら、別にまあ国の税金から払ってもいいと思いますけどね。うん。佳子様に関してはね、マチュピチュ遺跡で、おーっていう感じがすごいしましたからね。まあこのアンクション家をね、行かせるぐらいだったら、愛子様でよかったですけどね。佳子様の意味あったか分かんないですもんね。そうですね。愛子様はね、自分のこの銀行口座を作られたりとかもしたことがあるみたいで、うん、それでこのね、銀行とかで名字を聞かれてね、まあ、名字ありませんってことで答えられてますね。あ、銀行の担当もそのパターン初めてでしょうけどね。まあそうですね。確かにこれもね、名字じゃないですからね。はいはい。でもこれがね、佳子様とかだったらね、名字聞かれて、昭島ですって感じでね、まあ、答えてたかもしれませんね。まあ、そしたらこのね、昭島がね、名字しちゃいますよってことで言われたかもしれませんね。地獄の空気でしょうけどね。まあそうですね。まあ、この昭子様に関してはね、オックスフォード大学に5年間留学されて、博士号を取得をしててね。うん、まあ、しかもね、日本美術で、まあ、これはね、忖度なしに取得したんでしょうね。はいはい。逆に昭島様に関してはね、オックスフォード大学ではね、おそらくまあ、聴講生って感じで、うん、何もね、実績がないから。まあ、単にてね、まあ、豪にこの名博士号とかを実績をね作ったんかもしれませんね。なんとかね。そうですね。まあ、このね博士号ね作るだけだったらねよかったけども、うん、まあ、この博士号とかもね作ったんかもしれませんね。なるほど。まあ、この毎月のようにねこの外務省のね国際法局長と面会ということで、これもね怪しいですからね。うん、まあ、この地震学者からはね、まあ、記事ではこのご進行と書かれてるのもねありましたけども、はい、皇室の日程ではね、まあ、このご説明ということで書いててね、うん、でもね外務省国際法局長だけはね毎回このご進行って感じで明記していてね、お、説明じゃなくてご進行っていうのがねしっかりとこの理解してもらわないと困るということで、うん、まあ、そういうふうに考えるとね、まあ、この隠し事とかこの国際的な、ね、問題に絡んでるかもしれませんね。まあ大となりますもんね。そうですね。まあ、しかもね地震学者に関してはご説明なのにアピールするくせにね、うん、ご進行とガチリと教わってることに関してはねアピールがないですからね。あ、確かに。まあ、これが言うと怪しいですけどね。まあでもこの眞子さんの結婚問題から過去の隠したこともねどんどんまあバレてるし、うん、まあ、現在進行形の久々様の大学の進学とかねいろいろとこの悪さとか隠せないかもしれませんね。まあ、今月ね久々様も2年生が終わりですから、まあ、来月からね3年生になって、まあ、本格的にこの大学進学どうするかですね。まあそうですね、うん、まあ、今後ねどういった点がなってくるのかよかったらねコメントもらえて嬉しいですね。ぜひコメントください。あとチャンネル登録のなしは登録の方お願いします。よろしくお願いします。